こんにちは。私たちは日本に住むウイグル人とその支援者が今日ここに立って、中国政府がウイグル人に対して行っている非人道的な犯罪の実態、強制収容所の実態について訴える街頭活動を行っています。中国は今、ウイグルで罪のないウイグル人ら300万人以上を、強制的に収容し、そしてその中で、収容所の中でウイグルの、伝統文化、独自の文化、生活習慣といったものをすべて放棄するよう強制し、従わない者は、容赦なく命を奪われている。そして正体不明の注射、薬、そういったものを定期的に強制し、人体実験的なことまで行っているという報告が後を絶ちません。そして強制収容所での不審死、そこで命を落としていく人が、相次いで報告されています。そして先日、世界中の主要なメディアが、一斉に報じた恐ろしい事実は何かと言いますと、今まで外しか分からなかった、中を見ることが不可能であったこのウイグルの強制収容所の中を写した写真がたくさん出てきました。もちろん収容された人たちの詳細を記録した名簿、数万人分の名簿を含めて数千人分の写真、そして収容所で非人道的に扱われているウイグル人たちの、その状況が生々しく映し出された写真がたくさん出てきました。今回出てきたのが、この強制収容所の中を今まで、最もはっきりと映し出した、動かぬ証拠であります。誰がどう見てもこれは人間のやることではないと、そういう思いを、する、そういうふうに思う、そういう証拠が出てきました。今まではこの中国がウイグルで、民族虐殺、ジェノサイドを行っている、そしてウイグル人らを強制収容所で非人道的に扱っているという報告や証言がたくさん出てきたんですが、世界がそれをやはり自分の目で確認することができないというような、そういう冷たい目で見てきて放置してきました。ただ今回ですね、日本の政治家、ビジネスマン含めて、そういった今まで、中を確認できない、直接的な証拠がない、そういった言い訳で、逃げてきた人たちも逃げられない、もはや逃げようがない、そういった証拠がたくさん出てきました。これを目にしてまた、この問題から目をそらす、この問題から避けて通ろうとする政治家や、企業家、そして一般市民は、もはや同じ人間として自分以外の人は、どうなってもよいと、そういう考え方を持たない限りですね、やはりこの問題を放置できないと私たちは信じていますし、そうなってほしいとここで訴えています。ぜひ皆さん、今日私たちが配っているチラシ、小冊子を受け取って、周りに広めていただきたい。そして自分に何ができるんだろう、この21世紀における、この文明社会におけるジェノサイドを止めるために私に何ができるんだろうかということを一人一人がぜひとも考え直して、中国との付き合い、ビジネス、といったそういうありとあらゆる角度での付き合い方を徹底的に見直していただきたい。中国の恐ろしさ、習近平体制の恐ろしさ、そういうものを知らなかった人はぜひとも今回出てきたウイグルの収容所の中を写した写真をぜひとも見てください。その写真を見て何も感じない、
何も上がって、頭の中に何も浮かんでこないという人はおそらくいないと思います。15歳の幼い女の子から70歳、80歳までのお年寄りまで無差別にありとあらゆる人が無差別に収容され、その中で手足が腐ってつながれて、そして頭には黒い袋をかぶせられて、そして大勢の武装した軍や警察に、今すぐにでも撃ち殺されるような、雰囲気の中で注射を打たれる、薬を飲まされる、そういった非人道的な、扱いを受けていることが写真としてはっきりと今回出てきました。そして今までいろんな人が証言してきた、私たちが訴えてきたことがそのまんま証明されたわけです。これこそが動かぬ証拠であり、これ以上のことはもう多分この先もなかなか出てこないと思います。本当に現地に行って中国に強制的にでもその蓋をちゃんと開けてもらうと、そういうことを国際社会ができない限り、これ以上のものはおそらくなかなか難しいと思います。で、今回出てきた中国のこのウイグル人に対する強制収容政策の実態を映した、証拠はですね、これは誰がどう見ても許されるべきではない、この時代におって許されるべきではない、そういった恐ろしい非人道的な、行いであって、ぜひ皆さんこの中国のウイグル人に対するジェノサイドの実態を、ぜひともより多くの人が、それを、知って、そしてその犯罪行為をやめさせる、止めるために、自分にできること、そして自分が選挙で選んだ、投票した政治家に、いろんな形で、働きかけを、する。で、それによって、国ももう少し積極的にこの目先で行われている世界中から人道犯罪であるというふうに非難されているこの犯罪行為について、日本の国としてももう少し積極的に関与をして、これをやめさせる、止めるべく、行動をですね、口先で批判するだけでとどまらず、きちんとこれをやめさせる、止めるための、行動を起こしてほしい。そのためには、今日ここを通っている一人一人の国民が、やはり問題意識を持って、この時代において私たちのこの日本の目先でこんな人道犯罪を、堂々といつまでたっても続くということは私たちは放置できないんだと、そういう声を国に向かって発信していただきたい。皆様一人一人の声が結果として今中国の非人道的な犯罪に苦しんでいる、ウイグル人らを救う、そういう原動力になると信じて今日ここに立っています。どうか皆さんチラシを、小冊子を受け取って情報の拡散、そして中国との付き合いの徹底的な見直し、中国の恐ろしさに対する問題意識の、徹底的な考え直しを、お願いしたいと思います。皆様どうぞご協力をお願いします。ありがとうございます。今ウイグル人が受けているジェノサイドが習近平の直接的な指示によって国の国策として大規模で、明確な国策として実施されてきたこと、これが誰かが単発的に始めた現場の担当者が、単発的にやり始めていることではなくて、国自体が政策としてこの何千年も続いてきたウイグルの独自の文化伝統、ウイグルという民族そのものを徹底的に滅ぼすと、力で滅ぼすと、
こういう明確な意図を持って行っている、世界でも例を見ない、大規模で残忍極まりない、こういう非人道的な、国家犯罪であるということを皆さんぜひとも、知っていただきたい。この犯罪を放置して、そのまんまにして見過ごしていくことは、5年10年先ですね、全容が明らかになったときに、やはり、政治家、起業家、そして個人投資家、そういったありとあらゆる、方々がですね、そのうち全容が明らかになったときには、やはり人間としての、人道的な責任、道徳的な責任、社会的責任、そういったものをやっぱり問われる、そういうことに発展しかねない、問題であると思います。ぜひとも、5年先、10年先に全容が明らかになったときに、私たちがあの時もっと声を上げて止めるべきだったという後悔をしないように、今からでも遅くないので、今からすぐにでも行動を起こして、中国がウイグル人に対して行っている非人道的な犯罪を止めるべく行動を全ての国民、起業家、政治家が今すぐに行ってほしいと。それを避けて通ることは、やはり人間として自分の両親に、子供たちにやはり向き合うことができない一種の、人道的な責任、人道的あるいは道徳的に見て、やはり放置することはそれを認める、許す、共犯者になるということにもなりますので、ぜひともこのウイグルジェノサイドの共犯者にならないように、ウイグルジェノサイドを認める者に、許す者にならないように、世界の人々が行動を起こしてほしい。声を大きくして中国に向かってはっきりと遠慮せずに、ありとあらゆる利害関係を超えて、まずは人間であると、ビジネスマンである以上に前に人間であると、政治家である前に人間であると、そういう視点に立って中国に向かって、習近平に向かってはっきりとやめろと、この人道犯罪を今すぐにでもやめろとはっきりと発してほしい。世界中の人々の声がやはり今強制収容所で命を落としている、非人道的な扱いに苦しんでいる人たちを救う唯一の、力になりますので、どうか皆さん一人一人がウイグルジェノサイドを私は許さないと、ウイグルジェノサイドに私は加担しないと、ウイグルジェノサイドを私は放置できないと、そういう視点に立って自分にできる形での情報の拡散、行動、ビジネスの見直し、中国との付き合い方の見直し、政治家に対する働きかけ、そしてウイグル人、日本に住むウイグル人に対する、いろんな形での支援、そういう自分にできる形でこの問題に積極的に関与していただきますようお願いいたします。ありがとうございます。